よし、皆さん、ザ・グッズ・ザ・ナイトです。今日のレビューは、シューファイアのヘルメットライト、アイラーセンサー付き、青白の色。これは、CR、なんだ、CR じゃん、134A の軍人専の電池。シェアファイルから何でもかんでも大丈夫使います。これはスイッチは2つにある。上のスイッチは上にすれば白ライト3つ、ダウンを押したら、下を押したら青のライト、このボタンを押したら力の交換、弱い M、L サイズでございます。この IR ライトはナイトビジョンゴーグルとかカメラのよく光ってるのやつけど、目が全然見えないです。けど、テレビのリモコンと同じの IR ライトみたいですから、携帯のカメラとこのデモのカメラが見えますよ。もしかして知らないんですけど、今スイッチを押したら、その小さいだけ光ってるのライトは IR ライト。目が全然見えないでもカメラが見えます。じゃあ、この後ろは、このちょっと古いの版は一発で入れると動けない。新しいのは入れると混ぜるのタイプ。こっちの電池の、これはディセイブルが書いてるんですけど、これはこうに押したら電気をスイッチと渡らないとちゃんと使ってない。それ IR はもしスイッチがオンなれば、これらディセイブルなれば電気使えないと電池守る。だいたいすごく眩しいですけど、青でもちゃんと眩しい。でも、よく見えると、ちょっと弱くので、いろいろやるのことが大丈夫ですね。それとか、ヘルメットにつけてると、確かに、ここにはネジ2つ。ネジ2つで、横で入れると、シートには1つで、ちゃんとこの、なんとかゴムみたいのやつに、カモンするとちゃんと使います。動けないと安全。これとシェアファイルからなんとか無敵の感じですけど、この方で入れて取れない。ボタンを押さないと大丈夫です。それからサバゲーとか何でもかんでもヘルメットが必要やってると、車に運転するポーンとなんとか地図が見えないと電気がないからと、銃には確かにライトが必要なものですけど、銃はちょっと大きいとか、運転ながらちゃんとライトが使えないから、チーズが出てると、今日のチーズは、これグッズアナイト、これはチーズ読めないですねと、ライトに光ってると、ちょっと眩しい、ボタン押すと、ちょっと柔らかい、読めます、やっぱり読めない、おお、ちょっと光ったら OKOK、こんなものですね。それと、誰か近くにいる。青のライト。もっと赤いの方が一番遠いから見づらいけど、これ一番柔らかいの、青のライト。誰でもあまり気づいてないはず。それと、IR ライトで友達は横にいれば、とナイトビジョン使ってると、味方ですぐにわかると、映らない。じゃあ、よく写真が見たら、このライトが確かに人気のものですけど、超人気のものですから。でも、大体その感じ。サバゲーにはあまり使えないけど、普通のサバゲー以外の時、なんとか朝食食べてるとか、暗いの場所でよく見えないと、そのライト使うのは素晴らしい。ちゃんと目の前のとか。でも、ちょっと、レビューがやりたかったら、すごく楽しいのやつ。ただ、日本のアマゾンでもあるけど、日本のアマゾンは1万円ぐらいので、ちょっと中古の買ったので、ちょっと2000円ぐらい見つけた。じゃあ、レビューはそのままで、楽しいのやつけど、サバゲーはいらない。かっこいいけど、確かにちゃんとかっこいいですけど。じゃあ、今度、また眩しいと、暗いの場所でも、頑張ります。じゃあ皆さん、お疲れ様です。